こんばんは。はい。今日は、ですね、ちょっと外散歩しに行くっていうあれなんで、ちょっと散歩しに行きましょうか。ちょっと、暇なんでね、もうちょっと散歩しに行こう。ほんと、うちの近く街灯ねえな、ここ。うちの近く街灯ね。ちょっと寒いな。しかし、いいそれ。公園のあれやね。っていうか今日寒くね。ちょっと手が邪魔だった。あれ本当に寒い。ちょっと寒すぎる。ちょっと車がね、ちょっと近くの通り通らないで、この先かな。これどうやって準備するんだっけ。あれ何倍積む。もうこれが限界。ダメ。画質がちょっと汚いのしかダメ。ほんと街灯これしかないんで、ほんと街灯がない。うちの近くに街灯がないのが異常や。暗いしマジで暗いし、まあ家の方が明るいけど、この家の近くほんと暗い。家の近く暗いし、マジであれやし、先に見えるのが本当に街灯やから、人んちとかほんと家の近く寒い。これがうちのお隣さんで、これがうちの家やね。ちょっと暗いけどうちの家猫すらもなんか寒い。猫すらもなんて寒くね。ほんと